フルフリルアルコール2、フリルメタノールまたは2、フリルカルビノールとは、普段にヒドロキシメチルモが痴漢した有機化合物である。焼けたような臭いと苦味を持つ透明の液体で水と均一に混和するが水溶液は不安定である。純粋なものは無色透明だが次第に黄色を帯びる。一般的な有機溶媒であり、酸処理すると重視化する。 フルフリルアルコールはトウモロコシの保軸や砂糖キビのバガスに含まれるフルフラールの触媒による水素添加反応により工業的に製造されるフルフリルアルコールは溶媒としても利用されるが主たる用途は鋳物の樹脂や接着剤、湿潤剤など様々な化成品の原料として利用されているまたフルフリルアルコールは硝酸 または赤炎症酸を酸化剤として、自己着火性のロケット燃料としても利用されている。それゆえ、フルフリルアルコールはこれらの着火剤と分離しておく、必要がある。そしておそらくは、フルフリルアルコールは、ビリチャンネルのアゴニストである。消防法に定める、第4類危険物、第3石油類に該当する。放棄情報、ありがとうございます。